楽しかったよ。そのコメントがすごく嬉しい。ありがとうございます。なんかね、もう私びっくりしたのはくしゃみですね。なぜくしゃみが止められなかったのか、我慢できなかったのか。はい、すいませんでした。本当に。1キロこちら商品。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。くしゃみしました。ごめんなさい。しかも今くしゃってこうやって下やったからよりマイクに近づけてくしゃみしちゃった。本当ごめんなさい。花粉がないのよね。ごめんなさいね。申し訳ないです。